これ本当に見にくい、やりにくいわ。というわけでほぼ真ん中落ちてない、まあ、多分確率来てるんでね、それをちょっともう、あ、上がらんな。見てください、多分まあ、辛さも来てますね。こういう感じです、こういう感じです、こういう感じ。見えないです、ここからこう。はい、というわけで本日も始まりましたクレッドチャンネルです。今回はね、いつも通りの行きつけに来ております。そしてね、もう今日もね、新作バンバン狙っていきますので、よろしくお願いします。はい、というわけでね、ちょっとね、この前ね、急遽ね、おっと、ごめんなさい、急遽ね、チーカーをね、取りにちょっと撮影入ったんで、ちょっと先週のね、撮影の順番がちょっとぐちゃぐちゃになってちゃってるんですけど、まあまあ、あまりね、気にせず見ていただければと思います。そしてね、前回行ったのはね、いつもの店舗では、この店舗ではなくね、なんていうんですかね、チャージのお店ですね。はい、私があんまり好きではなかったね、チャージのお店でのね、チーカーはゲット動画になったんでね。で、この店舗ではね、チーカーをやるの初めてです。なんでね、そのスピーカーをね、早速ね、狙っていこうかと思っております。とりあえずね、急いでいきましょう。で、一応ね、ここはあとね、店内歩いた時にはね、おったんでね、大丈夫そうです。まあ、言ってもね、あれも火曜日ぐらいのね、景品なんでね、さすがにもう投入はされておりますね。で、あとは何でしょう、なんか、サメニャンじゃないわね、リンゴニャンとかね、レモンニャンかな、なんかよ、ちょっとわからないですけど、その辺がね、なんか出ているみたいなんでね、その辺をね、しっかりゲットしていけたらなと思っております。というわけで、あっ、ちょっと落ちた、やばい、ミスった。はい、というわけでね、いつも通り3000円、はい、で、これはね、もうポケットに入れていきます。はい、というわけで、早速チーカワを狙っていこうかと思います。というわけで、どこだかな、チーカワ、あー、なんかなかなかね、店内が見てくる、ちょっと見てくる、なかなかね、こう人が荒れてるもうなんか、屋台みたいになってますね。はい、あ、で、あ、いますね。何笑ってるかでね、わかります？これね、だいたいこう私の顎ぐらいの位置なんですよね。なのでね、見えんっていうね、目線に行くとこういう感じです今。これはダメでしょ。というわけでね、マジで見えんな。いや、ちょっと今おらんかな、ね、こういう感じです、こういう感じです、こういう感じ。見えないです、ここからこう。撮れてるからごめんなさい。というわけでちょっとこれマジで邪魔や、どうしよう。これマジ邪魔やな。これ180センチの人になったらマジで見えない。私175センチでギリギリなんですけどね。はい、まあとりあえず行きましょう。やりにくいな。まあとりあえずね、爪の角度はちょっとね、前回やったやつよりちょっとピンピンですね。で、可動域ちょっと邪魔やな、これ。今まだやってるっていう状態になります。はい、まあ、こういう感じです、こういう感じ。こういう感じで今見てます。ちょっとマジ勘弁してほしいね、これ。はい、っていう感じで、はい、まあ行きましょう。でね、この中にね、入ろうと思ってもね、スペースで言うとね、まあちょっと横から見てわかるんですけど、この感じ、このぐらいなんですよね。なので、まあ深さで言うと20センチぐらいしかないんで、頭を入れるにはね、ちょっと微妙なスペースなんですよ。ただね、今私こういう感じです、見えてるの。やりにくいな、これ、マジで。ちょっとこういうのはやめてほしいな。ちょっとよくわからん、このね、こういうのはいいですけど、こういうのね、なんかね、屋台みたいな感じでね、可愛いですけどね、これはちょっと、プレイの邪魔にするなるのはね、はい、というわけで、とりあえずスティックかけていきましょう。まあ、これはね、確実にね、無理です。この爪の角度でいくとね、間違いなく引っ張っていくば壊れないんですけどね、はい。あ、ミスった。1週間ぶりのワンプレイになって。あ、でも、パワーは結構強いですね。あとはアームの初期位置ですね。あ、どうでしょう。アームの初期位置ね、前回の動画で、ね、上げたときにね、アームの初期位置がちょっとフィールドよりこっちにね、あるってことだったんで、ね、この引っ掛けがダメなんですけど、今ここなんでね、まあ大体この辺ですね、いい感じです。はい、なんでもしかしたらこれね、次引っ掛けたらゲットできるかもしれませんね。ちょっとパワーも強そうだったんでね、はい、にしてもちょっと邪魔やな、このね、邪魔になってこののれんがね、今頭に引っ掛かっております、見にくすぎて。というわけでいきます。いけるかな、これ。ちょっと怪しいな。あー、やっぱそっか。これ前と同じ状態ですね。前回のチーカーもこうなったんですよね。うん、ただこれもう一回だけ行きますね。これをかけた際に、ああそういうことね。今度はね、ちょっとね、このね、引っ掛けた時にこれがこう今こうなってるんですけどね、これがちょっとこう上がってくれるとね、
引っかきやすくなるんですよね。なのでね、それをちょっと今狙ってるんですが、ちょっとこの前回と全く同じようにね、このピンクのマントにやられております。今もう1回だけ行ってみます。 OK 入った、これですね。さあこれでどうでしょう。うわー惜しいね、いい感じでしたね今ね。じゃあどうしましょう。まあ王冠次行きましょうか。もう行きますね。はい、でね、とりあえず王冠にもぶっ刺していきます。まあ爪の角度は結構あのね、ピンピン気味なんで、まあパワーはねそこそこありそうな、まあ前回私がね攻略したぐらいのパワーなんで、爪の角度自体がちょっと微妙なんで、そうなった時にこのあれですよね、この何ですかね、引っ掛けれるかですね。あ、行きます。400円目ぐらいかな。でちょっと今王冠狙ってたんですが、ちょっと王冠微妙そうなんで、やっぱ引っ掛けてきます。今頭に、ね、ずっとのれんが当たってるんですよ。めっちゃめんどくさいこののれんマジやりにくい。あーどうでしょう、タグもねあるけどちょっと隠れちゃいましたね。もう一回行きましょう。もう一回これ滑らせながらね滑っていきます。さあどうでしょう、ピンクのマントを滑りながら、うわっとミスった、やっちゃったな、このノレンが本当に邪魔、やっちゃいましたね。ちょっと1週間ぶりねのプレイになっちゃって、やっぱりねこう目測というかね、それがなかなか難しくなってます。ちょっと今度は甘めに刺していきましょうか。さてどうだ、しっかり刺ってくれよ。 OK 刺さりましたね。これでちょっと一旦ねまたね横向きながらスティックを、うわー今の余計なことしたな、うわーもったいないな。これねスティックがねこのうつ伏せになるとね、よりねこのシールド側に入るんでね、うつ伏せでスティックを向けてる方が引っ掛け寄せしやすかったんですけどね。ちょっとごめんなさい、一旦こっちに移ります。これもう見てください、これこののれマジで邪魔っすよ。これ誰考えた、ちょっと言おうかな、ね、ちょっとやりにくいんでどけてくれませんかってね。まあとりあえずこれもね、あこれもどうや、あ可動域こいつも狭いな、ちょっと刺さるか分かりません。これちょっと強めに滑らせながらいきます。あやっぱそっか、これが一番手前なんですよ。可動域もちょっとこっちは狭いな、うん、ちょっと厳しそうですねこれも。これはね逆にねアームの位置がね大きい方のアームになってますね。大きい方のアームのスタートポジションになってるんで、手前全然狙えないんでね、まあ、とりあえずじゃあ行きましょうか。右アームで王冠いきます。うんでね王冠これね前回説明したんですけどね、奥と見た後ろと前に1箇所ずつしか縫われてないんですよね。なので、ね、上から綺麗に落としちゃうとねどうしてもねすり抜けるんで、狙いとしてはね押した瞬間にぐにゅってなって王冠に入った真ん中でねストップボタンですよ。なのでこれちょっとねストップボタンとしてはかなり難しいんですよね。あー入らんか、うん、抱えてます。今1000円ぐらいかな。やっぱねここね設定は悪くないんですけど、ちょっと爪の角度がねちょっと微妙な気がしますね、はい、というわけでちょっとおでこを刺しながら、さあどうだ、閉まる軌道で入ってくれ。あーと入らんか、うん、ねまだ2000円ぐらいありますね。ちょっと手こずってますね。というわけでじゃあねはっきり縫われてる位置がわからんな。まあいいか、ここでどうやろ、ここかな。ちょっと強めに押してみます。さあどうだ、あーっと縫い目に刺さった、バッコ感縫い目難しいな。もう一回いきます。一旦ねこれでね滑らせながらね 入っちゃえばねもうそれなりにいい反応を見せてくれると思うんですが、ここだ、あー今ので入らんか、じゃあどうしよう。ねこれねパワーが強いとねこの王冠をねこう王冠側面からガスッと入るんですけどね、これちょっとパワーがそこまで強くないんでねちょっと厳しいな。じゃあちょっと頭をつまむような感じで、ほぼ真ん中持ちですね。特別何もないですこれは。ちょっと反応出していきます。とりあえず
両替追加を行いますか。おっと、パワー自体が微妙か、これは。もしかしたらで、これね、今ね、スティックが真ん中にあるんですが、アームのポジション的にかけれないんですよね。はい、なのでちょっとぶっ刺しロックいきましょうか、奥アームでね、うん。まあ、これね、前あのその言ってたようにね、あの何ですかね、結局はこれ2点奥と手前で2点でしか縫われてないんで、結局ロックかからないですよね。刺さってもすぐ抜けちゃうんでね。うわ、そもそもパワーが弱いか。あ、ちょっとこれやばさな。あとどこらかな。ちょっとね、これ今回行きたかったんですよね、うん、こんだけ。あとまだ1500円ぐらいですよ。じゃあちょっと待ってください。これこっち行きましょう。はい、チーカーに変えます。はい、で、チーカーの方が可動、ちょっとまたわかります。これ見てください。これ感じです。やりにくい、本当にやりにくい。あの、私ね、あの いつもね、これね、メンタルって言うてるんですけどね、そうなんですよ。このね、こういうのが嫌なんでね、あの、さあどうでしょう。おっと、なんかぶん投げたね、今。ちょっとなんかふわっとロックかかってましたね。はい、さて次どうしよう。じゃあ今度はこっち行ってみようかな。ね、どうやろう。ちょっとね、まだね、目測がなんかいまいちこう、あ、本当にのれんが邪魔や。ずっと頭に刺さってる。 OK、 当たった。さあどうでしょう、ここから一気に持ち上げてくれるかな。さて、来た来た来た、これこれ、あーっと弱かったな。もう無理よな。あー、もう一回いけるかな。もう一回いきましょう。もう一回いけるかな。あー、微妙やな。じゃあゴリ寄せスティックいきましょうか。もしかしたらほっぺたに弾かれて抜けちゃうかもしれませんが、サードだ。で、 できれば一旦キープでもいいんやけどな。ここで一旦キープ。やっぱこうなるか。同じか。完全にこれ対策されてますね。うーん、もう一回いきましょう。あーっと、ちょっと前回ね、そこそこでやっぱね、設定いいとこでね、プレイしたんでね、うん、ずっと頭にのれんがかかってる。もう気持ち悪い。ほんと気持ち悪い。うわー、どうしよう。ちょっと撤退した方が良さそうやな。今度左アームでもう一回王冠かけていきますね。ちょっとお先ね、王冠を刺したことによってスペースが空いたんで、そこを刺していけば、あれ、アームコントロールが全然やん。もういやいや、このロレずっと頭にヒラヒラしてるんですよね。気持ち悪いわ。あ、隠れつきてんな。ほんとこういう状態ね。そう、ずっとこう。めちゃくちゃやりにくい。ちょっと真ん中持ちましょう。ちょっと隠れつきてるっぽいんでね、あの、一旦終わらせます。さあどうでしょう。最近ね、隠れつきてでもね、なかなか持ち上がらない設定っていうのがね、多発してるんでね、これももしかしたら。さあどうでしょう、しっかり持ち上げて、あ、ほい、うわー、ぶっ飛んだな。で、切りますね。うん、ちょっとこれ戻してもらいましょうか。はい、あ、ちょっとこれ、ちょっと言ってみますね。これちょっと頭に当たってやりにくいって言ってみますね。あ、すいません。ちょっとせめてもうちょっとこうなんか奥に押し込むとかしようですね。ちょっとこれ戻してもらっていいですか。というわけでちょっと言えなかった。押せんな。今自分で棒押してみたんですけどダメでした。いきます。とりあえず確率が入っているっぽいんでね。ということはじゃあとりあえず引っ掛けていきましょうか。もうやりにくくてしょうがない。あの、設定がどうこうとかならまだしもね、あの、のれんで邪魔してくるっていう、まだ新しいね。あと2000円ぐらいかな。あと2000円ぐらいかな。あと1500円ぐらい。1000円ぐらいか。よし、ここでいけばな。ちょっと刺します。あー、無理か。あと1000円ぐらい。のれんをちょっとマジでやるんだけど、ちょっと、あ、どこ今、ちょっと横に引っ掛け、あの、どけたろうかなと思ったんですけどね、のれんがどかなかったっす。というわけで、ちょっとほっぺた滑らせながら狙ってます。さあ、滑ってくれたらいいよな。滑らんな。あと500円。でしょ。お子さんに目があったら、ペシャくされました。これ、本当に見にくい。やりにくいわ。
というわけで、ほぼ真ん中落ちてる、まあ、多分確率来てるんでね、それをちょっともう、あ、上がらんな、で、多分、まあからさま来てますね、あからさま来てるけど、真ん中をしっかり持ってやらないと抜けちゃうんで、どうしよう、マントとか入ってたらこれ微妙性、多分ね、首とかしっかり、あー入らんか、見てください、これ確率が来てるのに、来てますよ、やっぱり、あ、今の微妙性ね、あー、ちょっとこののれんがマジで嫌やマジでのれん嫌やって、これ本当にプレイ、あの、見てみ、分かります、こう私の目線これなんですよ、だからアームホントは見えないですよ、こういう、なんかちょっと違うよね、これは。あー、全然刺さってない。両替キープに行いますか。アームコントロールが全然ですね、ね、確率来てますね。さて、どうしよう、3000飲まれちゃったの、違うに。さて、とりあえず左アームがね、この交換刺すのね、難しいよね、意外とね、あの頭の頂点で。両替キープに行いますか。難しいな。どうしよう、今のは開くのが早かったですね。というわけで、これ3000目です。ちょっとどん沼りしてます。とりあえずスティックにさせてみました。まああんまり良い意味ないです。これで頭しっかり持ってくれれば確率でくるかな。さて、来た、あ、来た来た来た、やってきた来た来たはい、というわけでです。ごめんなさい、すいません、ちょっとね、あの、いろいろトラブルあったんですがね、3000円でね、あ、残念ながら、あの、確率でゲットということでね、はい、とりあえず1本目、ここでね、終わりをと思います。はい、ちょうどよかったね、はい。はい、あ、ちょっとね、あの、離れます。ちょっとお客さん歩いてきたんでね。ちょっとね、これね、変わりましたね。あの、はい、というわけでお疲れ様です。ちょっとね、あの謎のね、このね、これですね、これ、ここは高いですね、見てください。私の身長ぐらいあるんでね、いいんですけどね。あっこに関してはね、あの、もう私の頭、もうこの辺なんでってなんでね、かなりプレイ正直しにくかったです。はい。っていう、まあ、言い訳もね、しながら、ちょっとね、あれは後々ね、ちょっとスタッフさんに言ってみようと思います。ちょっとやりにくすぎるんでね、はい。というわけでね、すいません、あの、3000の確率になっちゃったんですかね。ちょっとうまくゲットできませんが、チームはゲットです。というわけで、お疲れ様です。はい、というわけでね、続いてはね、プレゼント抽選会に参りたいと思います。今回ね、エントリーされた方はこの方たちですね。あの、たくさんエントリーありがとうございます。約26名ですね。そしてね、メンバーの方はね、2枠になっておりますのでね、もしよかったらメンバーの登録の方もご検討よろしくお願いします。というわけで、ね、今回はね、このビッグな、ステゴザウルスですね、がプレゼントになっております。というわけで、ルーレット回していきます。さあ、今回はどなたに当たるのでしょうか。というわけで、ストップボタン押します。はい、というわけで、今回当選者はね、めぐみんさんですね。めぐみんさん、当選おめでとうございます。もしね、あら、まだね、あの、この動画を見ていただければ、あの、連絡の方お待ちしております。当選おめでとうございます。はい、というわけで、続いてはね、プレゼント企画に、新しいプレゼント企画ですね、に参りたいと思います。今回はね、プレゼントこちらですね。ドドドンドンというわけで、はい、ドン、ね、超どでかいロット、寝そべりのロットですね。多分これ、ね、ロットグランデぬいぐるみ。あ、そうですね。グランデぬいぐるみというね、ぬいぐるみになっております。なかなかでかいです。70センチぐらい、これ。見てください。わかります?横サイズ70センチぐらいある超でっかいね、あの、このロットをね、今度はあのプレゼントしていこうかと思います。で、エントリー方法はね、いつも通りこのプレゼント企画動画に、キーワードを記載してコメントをするだけです。で、今回はそのキーワードなのですが、今回はロットでいきますと、あの、文字でね、ロット、通におとかね、いろいろあるんですけどね、あの、別にロット、ロッツオとか、いろんなその辺はもう適当で大丈夫です。なんとなくね、ちゃんとあの、分かってるなっていうのをね、あの、こちらが確認できればそれは十分なんでね、はい、大丈夫です。はい。っていう感じでね、キーワードはロッツォです。で、お願いします。で、その際にね、
ご意見、応援コメントよろしくお願いします。皆様のね、応援コメントでね、私日々毎日投稿頑張れてますですんでね、これからも応援よろしくお願いします。はい。そして締め切りの方なんですが、6月8日の土曜日の20時になっております。1週間後の土曜日の、20時になってますんで、お間違いなくエントリーよろしくお願いいたします。最後になりましたが、チャンネル登録よろしくお願いします。もうね、1万人もいってね、今1万200人、300人というところまで来ております。ありがとうございます。ご支援、5000円ありがとうございます。ということでね、これからもね、バンバン登録ね、投稿していきますのでね、応援の方よろしくお願いします。というわけでこの辺でお別れの時間です。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。